バイパーでーす。はい、バイパービクトリー、せーの、ブイブイ、はい、ありがとうございます。こちらの番組、北千住シーベイブさんから50分間お送りいたします。はい、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。ということで、バイパー自己紹介していきます。はい、島から東京に戻ってきて、寒いんだか暑いんだか分かっていない未来です。よろしくお願いします。ありがとうございます。寒いなと思って上着を持ってきたんですけど、全然着ていないゆいやです。よろしくお願いしまーす。特に何も報告ございません。妖精です。なんでなんでみんなそんななんか寒いで言う。いやいやいや、寒いじゃん今日。寒いですね皆さん。雨降って寒いじゃん。寒いって聞いたからなんかね、来たのに全然。今日は寒いらしいです。みんな雨の中、みんな今日はいい日々を過ごすかでしょうか、ね、休日なのにね、はい、雨だって絶対外動きづらいのに。ですよね、だから久々の雨ですよね。ね、久々だよね。しかし急にガーンって落ちたよね。本当に、ね、暖かかったんでしょ、こっちも。暖かったのかな、暖かかった。朝、ね、そうですね、うん、なんか夕方に。いや、もうずっと半袖で生活してた人じゃない。うん、ずっと半袖、いや、長袖一応聞いた、うん、のところから来たから、うん、急にこう、上着着て。あったあったあった、ヒートテック卒業しました、寮生です。うん、でも来年着る、あ、今年また着るんでしょ。もう着るのかな。え、だって冬来るよまた。え、今年卒業しました。分かった、もう来ちゃダメだね。はい、来年の1月じゃないと来ちゃダメだからね。そういうことです。はい、はい、皆さん覚えておくように。お願いします。はい、ということでバイパー対決してまいりますので、はい、皆さん楽しんでてください。よろしくお願いします。イエーイ。はい、ということで、はい、今回の対決いきたいと思います。はい、よろしいでしょうか。はい、はい、はい、ではではでは、今回はまず第一対決、歌バトル、ででん、ババーン、奪った、はい、はい、じゃあ奪ったのでどうぞ。ドレミの歌対決。ということで、本日は歌でバトルしたいと思います。はい、なのでちょっとね、今PA さんの方が違う台本言ってませんか。え、嘘、え、どういうこと。あ、じゃあここからちょっとお歌対決に行きますので、ちょっと無音でお願いいたします。はい、はい、これ戻ってきた。あれ、これ渡したはず。あれ、あれ、すいません、ちょっと違うものが言っていてるので。はい、はい、ということで歌対決なので、ちょっと無音でいくんですけども、はい、ドレミの歌対決ということで、ドレミの歌あるじゃないですか、ドバドーナツのドーがあると思うんですけど、ね、はい、そのまま進んでいきますよ。ラララ、はい、そのまま。あのね無音なので響きます。落ち着いてください。ドレミの歌って、まあドレミファソラシドって進むと思うんですけど、まず、まあ、ドはドーナツのドって歌ったら、次に、あ、今気づいた。次に何がそっか、もう一回冬来るんだ。今お前時間、何、お前にタイムラグがあるの。説明何の話。どうしてタイムラグが、急に何が起こったの。はい、これ持ってきますか。あ、大丈夫ですか。はい、ね、そのドはドーナツのドって言ったら、大体次レじゃないですか、歌としては。はい、レなんですけど、じゃなくて、レじゃないかもしれない、はい、レじゃないかもしれないことが起こります。なので、ドはドーナツのドって歌った人が次の人にパスするときは、はい、ソとか、あ、レじゃない、段階的にいかないってことですね。そう、まあ、レの可能性もある。まあ、それはそのやった人次第、パスする人次第。ただ「そうは青い空ら」は「ラッパのシ」は「幸せよ」までかな。さあ、さあって言ったら、さあって言ったら、シまで、シまで、だってさあって言ったら、さあ音階じゃないよね。さあ、まあ、さあ入れても面白いけどね。入れる、どうする、さあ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 、
歌いましょうやるかどうか。すごいすごいすごい。あれね、卓球のさ、そう、あ、そう、それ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 。ありがとう、時差。今日時差でお送りしてもらいます。もうそれをやったらもうその時点でブブーって、あの今日もね、あの点数つけてくださる方いらっしゃるので、ちょっと今日厳しそうなので、はい、皆さんね、真面目にやってね。方の中から必ずお一方へ仕事をさせられるというね、バイパーの番組になっております。そう、バイパーの番組はただで見れないっていうね、そうね、普通にこうおとなしく見せてくれないっていう、はい、あの重大な仕事がね、待ってる方がかなりいらっしゃるので、はい、みんな選ばれたい方ね、はい、来てね、はい、ね、ということでじゃんけんで、はい、コメントも読むよ。コメントは読んでます、りょうすが読むよ。りょうすが読みます、はい、よろしくお願いいたします、はい、ということで、はい、バイパーじゃんけんをして、はい、はい、時計回りに、はい、行きましょうかね。さあ、今日は負けたい。一番はもういいんじゃないかな。負けてもらっていいか。いきまーす。せーの、最初、バイパー、バイパー、じゃんけんぽい。あ、またちょび出しちゃった。あー！ねえ、ほんとにね、いつも未来さんが勝つんよ。ほんまに。もう、みんな負けるのやめてもらっていい。いつも順番が同じ。え、なんで出しちゃうの？なんで出しちゃうの？なんで出しちゃうの？いや、なんかもう俺らチョキが強いって思っちゃうんじゃないですか。はい、ということで、時計回りなので、こうでーす。もういつも、こうでーす。パー出す、パー出す。そうですね。はい、ちょっと修行しよう。素直に行きましょう。素直に行きましょう。じゃあ僕から行きまーす。待って、全然心の準備ができてない。行くよ。はい。ドはドーナツのド、ソ。ソは青い空。シ。シは幸せよ。レ。レはレモンのレ。ミ。ミはみんなのミ。ゴゴゴ。そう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 。なんでこって出ちゃったんだろう。あれ数字ばっかりでもなんぞ、おおお。でもさ、あの歌も分かんなくなってくるよ、ね。いや、結構分かんないですよ、マジで。一瞬、一瞬分かんなくなるよね。音階も分からんし。ドレミファソラシまで。ご、みんな5分5 5びっくりマーク、びっくりマークみたいな。ミはみんなのミファはファイトのさ、ソは青い空、ラはラッパのラ、ラララシは幸せ よ, 幸せよ、はい。はい、ゆえくんからいきましょうね。はい、どっから始めてもいいよ。まあ、分かんなかったらどこから始めてもいいよ。はい、ドはドーナツのド、ミ。ミはみんなのミ。絶対違う、絶対違う。ミはみんなのミか。もう本当にすごい。今意外とやっぱ順音階って大事なんだね。順番、ミはみんなのミでね。流れに乗っちゃった。そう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 。悔しいわ。あれ次僕来そう。怖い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 。悔しいわ。頑張ろう頑張ろう。はい、いいよ。え？どうから始めてもいいし。どうから。はい、せーの。ドはドーナツのドーファ。ファーはファイトのファ。違う。え、合ってなかった今。あれ？ファーはファイト。違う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 。ドミーはみんなのファ。ドレミファ。ファイトのファ。今ね、ファーは出せたけど、その後がいかなかったね。やばいやばい。今待って。みんなあれだよね。みんなあれだよ。難しい。みんなあれだね。そう。はい、じゃあいきますよ。みはみんなのみし、しは幸せよ。待って、もう進まない。何やら、すごいなんかか弱いさ、幸せになろうよみんなみたいな願いが込められたさ、しだったんだけど。しは幸せよ。上がるっすよ。でも俺もそう言うといて間違う可能性あるから怖えよ。やばいやばい、あの画面ごめん、あの今ハマってる、ちょっと今ハマってるぞ。本当にみんな心落ち着けよ。シーは幸せよね。心落ち着けよ。どっからでもいいよ、どうでもいいし。せーの、シーは幸せよ。ミ。ミはみんなのミ。レ。レはレモンのレ。ファ。ファーはファイトの。待って待って、ファーはファイト
のファそうそうそう、ファってわかんなくない？なんか全然正解わかんない、マジで正解わかんない俺ちょっとファーはファイトのファー、ドレミファー、ファーはファイトのファー、そうは青い空ね、青い空、あーなるほど、ドレミの歌ってこんな難しいんだ、難しい難しい、はいじゃあ頑張ろう、このままじゃ終わらないぞ、次は俺俺俺ね、俺俺俺じゃあからの俺ね、いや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 、オッケーオッケー、順番分かんなくなってるぞ、せーの、ドアンドーナツのド、そうそうは青い空、ララララッパのラ、ドドはドーナツのドララ、はラッパのラあれラ、え、ラってなんだっけ、ラドレミファソラララ、え、ラッパのラあラッパのラあ違うな、ちゃんとちゃんとちゃんと審査が、審査がちゃんとあの慣れてきましたよ、この笑いながらちゃんとジャッジするのに慣れてきましたよ、僅差だよこれやばい、じゃあこれね絶対ね見に来てジャッジした方が楽しいと思うよ、全員ジャッジの日みたいなの作ったみたいな、全員ジャッジ、みんな点数が違う、はい、もうちょい頑張りますか、はい、で さっきでもちょっと続いたね、ちょっと続いたね、ちょっと続いた続いた、頑張れるぞ、頑張れるぞ僕ら、ああ、はい、もう最初から疲れるけど、じゃあいきますね、はい、せーの、ドはドーナツのドーララはラッパのラで、レはレモンのレなんてえ、ドレはレモン、ドはドーナツのドレはレモンのレ、あ、レモンのレって言った、上がった上がった、上がったな、いや、上がり傾向あるんだね、ちょっと難しい、上がり、なんかドレミアソラソラソラ、もう一回したらもう終わりかな、待って、もうこれ誰が勝ってるか全然分かんない、全然マジで分かんない、何回かやってきた中で一番分かんない、誰もやるほど、はい、これ最後、はい、最後だよ、はい、せーの、ドはドーナツのド、ミミはみんなのミ、絶対違う、もう分かんないんだが、みんなのミでね、ミはみんなのミ、もう疲れてる、ミはみんなのミ、あーそっか、もうやればやるほどさ、ちょっと待って、ドツボにはまってく、全然できない、あのぜひあの何人でもできるので皆さんやってきてください、え、待ってこれ全然もう誰か、はい、まだまだありますよ、はい、はい、次のバトル、はい、疲れたところで次のバトルいきますよ、はい、はい、ダダン、鼻歌クイズ、鼻歌クイズ、鼻歌クイズとはということでですね、一人が鼻歌で歌います、うん、はい、まあ、単純でその鼻歌を当てられるかどうか、鼻歌がうまいかどうか、まあ、曲を知ってるかどうかの問題も、よくあれですもんね、最近の音楽の検索のやつでよく鼻歌で入れてこう検索するみたいなのありますもんね、あと鼻詰まってたらちょっと終わりだよね、うん、みたいな感じですよね、うんうんうん、え、これはじゃあこれもじゃんけんして今度は逆回りにしようかな、了解しました、あと次の人が当てなきゃいけないわけじゃないもんね、そうあの問題出すのが順繰り、順繰りでいこうかな、分かった人が手を挙げるってこと、あのみんなが分かりそうな歌を出してもいいし、まあ知識の問題も出てくるよね、それはどこまで、あと鼻歌が普通にできるかどうか、そう鼻歌とかできないやつおる、むずいな、鼻詰まってたら無理じゃない、じゃあダメじゃん、うん、詰まってる一年中詰まってるじゃん、鼻歌ちょっとね、アレルギー気質、年中やってるよね、あーね、確かに年中でも創作してるからさ、分かんないんだよね、はい、じゃあ頑張ろう、せーの、最初はバイバーじゃんけんぽい、あ、まだだね、今度は俺が負けるのね、今、あちゃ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 いつもチョキ出しちゃった、言われてましたよ、本当にゆうやさん、いつもチョキ出してるっつって、もうバレてますよ、せーの、最初はバイバーじゃんけんぽい、あ、今チョキあれ出してるって言ったからだ。やばい、もう次出すと決まってたよね、あのね、別にチョキ出すとは思ってなかったけど、何も考えてなかった、単純に。やった、負けた。
放送を見直すとね、次に出すやつもここで出てるよね。ということは、こういうこと、左回りだから僕だね、次ね。なるほど、了解しました。ただ出題は、ね、分かるやつすればいいんでしょか、うん、まあ、あの、まあ、でも分かんないとね、結局意味がないから、うん、そんな下準備しないでもろて、下準備しないでも大丈夫、うん、え、これ、うん、分かったら、分かったら挙手制 でこれはあの丸でつけてくれるので、さっきバツついたのが相殺されるのか、うん、なるほど、了解しました、はい、では緊張するな、これですもん、はい、はい、え、水色の血、おお、イエーイ、ちょっと早押しだもんね、そういうことだね、うん、あ、バイバーの曲できたんや、おー、あーね、全部バイバーでやると分かんなくなっちゃうから、じゃあバイバーの曲ここで封印だないやいや、一応バイバーのファンの方も見てらっしゃるから、確かに確かに、それはそれでありなんじゃないか、はい、あ、これでね、当てた人がいいの、当てた人が丸つけてくれるので、今ね、丸の欄と×の欄で、今なんで分かんなかったんだろう、俺今本当悔しいなよし悔しいな、じゃあ、ん、はい、じゃあ僕いきます、はい、いきます、ふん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 、はい、予約なそうです、アンパンマン、いや、だめは別に間違えなくても大丈夫だよ、あの普通に歌えばいいんだと思う、はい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 、そうだ、オッケー、当たり、わーい、絶対俺の方が良かったよ、今難しいものしなきゃダメだな、もうちょっと難しくしよう、当てられないようにした、当てられないようにする方が得だね、そうだね、よし、はい、さてハードル上がるぞ、女性さん、だやるよ、やるよ、だって何、今つけ、赤つけようとしたぞ、うん、待って待って待って、うん、出てこない、今待って違う違う、バツがついちゃう、何何何何何何出てこない？ヒゲダンだよね。Yes。あ、もう皆さん。チャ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 、宿命？宿命ってやつが。チャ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 。宿命。です。だよね、多分ね。です。本人がですって言ったらやった。やった。ちょっと今出てこない。もしかしたらわからない。聞いたことあるよ、聞いたことあります、あの、あ、でも、あの、聞いたことございます、曲のメロディーを言っても大丈夫なんだと思うよ、ふん、あ、いいよ、挽回挽回、はい、はい、ゆうやくんもどうぞ、俺今ずれ出てんだから、ゆうやくんです、何でもいいんだもんね、うん、ない、はい、はい、はい、トラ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 ー、ちゃっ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 ふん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 ふ
まずくじゃあだと思う今上手かったんじゃないの結構本当あジャンボリそう聞いたことある上手かったでしょ結構あの再現したよ曲名なんだけどジャンボリミッキー、当てたのがいいのかダメなのか分かんないけどこれそう、一番分かった人あっちに丸じゃないあっちに丸かもしれないでもエラリー上がったんだけどなあすごいさあ、そうだね俺さ鼻歌聞き取る能力低いかもいやー、むついっすよでも俺いや結構鼻歌大変そう涼星さん、一番むくつまってるのに頑張ってる聞き取る能力が低いはい、じゃあ涼星さんのに行きましょういきますだって正解したら丸つけられるから。はいはい。ああ分かった。すごいね。分かった。みたいな。さあそれが何か分かる？え、なんだっけな。はい言っていい。ああ取られる。いやでも分かってはいるけど。え、なんだっけな。なんかあのあれ？自衛隊の気象？違う。なんかクラシック、クラシックだよね。はい。ラピュタじゃない？ラピュタ。え？天空の城ラピュタのラッパでしょ？あれ？バン。ああ。あれ違う？え？合ってる。そうだよね。あれその曲だっけ？そうだよ。曲合ってんのになんで？聞いたことあんのによ。なんで？え、ランランララランランランで落ちてきてよ。ランランララランって。あのナウシカじゃね？あ、ナウシカ。だって自分作品。あの黄色のね、黄色の触覚が出てね。ラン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 ってやるやつね。自分作品がわからない話。なんかあの黄金のなんとか歩いてるみたいって。あ、ファンファーレかと思いました。あ、ファンファーレってあれクラシックかあれ。はい、はい、ということで、はい、ここで最後でしたねうわーもうこれも分からんな、誰が勝ってるか伸び取ったぜ、はい、ということで、はい、2回 CM 挟みたいと思います。どうぞ。誰もそんなこれは大丈夫なのか。いい子でいなきゃって好かれるようにて嫌うやつは何しても気にして自分出せずいるなんてもったいない。気づけたならほら優勝。この空の下で思い切り好きなことをしよう。誰かのためじゃなく自分のためだけに。あの頃のように自由に描けたならばきっと明日の空も笑ってるはずだから。
続きましてのコーナー続歌バトル。はい、ということで最終戦はですね、はい、歌しりとりといきたいと思います。なんだこれは、これはですね、あの歌でしりとりをしていくっていう単純なようで頭を使うゲームでございます。いや超難しい、もうただのしりとりも苦手なのに。例えばあのある日、森の中出た場合、かで続く歌を続ける。あーなんか気のいいところから、悲しいことがみたいなね。ああ、あるー。やば、隠してないと無理だな。そうだね、ダメじゃん。ひらー、多分でさえ歌詞を耳で聞いてるの全部歌詞おかしいのに。今出てきたからいいけど、僕も多分出てこないぞ。はい、スタートやってない人誰だ。なのでもう最終的に涼星さんから右と左どっちがいい。左。じゃあその後ゆえくんだね。あ、いや、それ僕だ、うん、こうだ、右だから。皆さん時々バスを打てしちゃう。右と左が分からなくなるんですよね。みんな左手を上げて。そうなんですよね、僕と唐突にそういうこと起こりますけど、うん、あのじゃあ時計回りで、歌詞も分からんとダメだなこれ、うん、でも最初は何でもいいのかな。最初は何でもいいんだよ、こう来れば。しかもちゃんと止めて振ってね、うん、はい、はい、はい、OK です。では涼星さんからスタートしたいと思います。どうぞ。幸せは歩いてこない、だから歩いて行くんだね。ね。ね。ね？難しい。ね。そうそうそう。わかるでしょ。ハニーベイビーユーベイビーユー、好きになっちゃうよ。好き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 、ベイベイ。え？ベ？できた。ベでもいい。ベベへへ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 へえ？ほ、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 待って、ほ、ほ、結構思いついたけどな。ほ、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 じゃあそこ、その、うん、じゃあそのまま進めればいい？そう、はい、あるんだ、はいはい、進めてもいいし、はい、ほうある、ほう、いきまーす、はい、はい、ほうほうほうたるこい、あ、はい、いい、いい、犬のどういうわけだ、マリさん、うん、こま、まあ、そこで止める、そこで止める、まあでもいけるぞこれ。待って。どんどん行けるぞ。いけるぞこれ。待って待って未来を待って、ね、待ってで。で。違う。手のひらを太陽に。透かしてみれば真っ赤に流れる僕の血。微妙なとこで切るな。ちくわよちくわ、ないだろそんな曲。どうしてお花が、なんだと思ったの。え、そんな曲あんの。忍者ハットリくんの犬のやつの歌。そうなんだ。え、知ってる方知ってるのね、多分ね。あれどこで止めるの。の意外と続いてるぞこれ。のあ、わかったの。意外とそっちのの
確実にゆうやくんに来ないのにゆうやくんが考えてる。顔がすごいあの凛々しくなってきて顔が凛々しくなってきて、すごい激立っちゃってる今。はい、行きます。5、4、3、2、1、終了。わかんないの、全然出てこない。ある、脳何ある。どうぞ。あ、じゃあ僕は続けていいの、はい。野に咲く花のように。あ、全然知らん。風に吹かれてどうばっかり。て手塩にかけた。手首が手やっぱ出てこないよ。さっき出てきたけど、今出てこねえな。なんだそれ。転職なんだか CM あるけど。ああね。転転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 転。それはいいのか。言ったところで多分さ、それさ、んで終わるよ。の。いただきます。てる。5、4、3、2、1。いやでも俺もやばいからな。じゃああと、手ある？手あるんだったらそこから進めてもいいけど、なかったら、ゆうやくんが新しい歌から進めていい。手まあ、手でもう普通にもう進んじゃっていいと思う。はい、ゆえくん何でもいいよ。洗い流せ昨日の歌ってねえ、ね、出てこない。やめて。かありそうじゃない。か確かに。かそっからじゃないんだよな。カラスなぜ泣くの、カラスの勝手でしょ。違うその歌詞じゃないと思う。あれ、カラスなぜ泣くの、カラスはカラスはどこで飛べる。あ、カラスなぜ泣くの、のかの。さっき言ったな、さっき言ったな。奇跡的な、なんで。のり塩、のり塩しか出てこねえ。もうのり塩さあ、じゃないんだよな。でもあのカウントはもうゆうさんの好きになってくれ、違う、それじゃない。そうし、脳内で今推理選択の、いや48人の方、難しい、難しい。待って、のって何、のって。じゃあカウントしようかな。はい、せーの、5、4、3、2、1。いや、さすがにさっきは出てきたけど、今出てこないわ。あ、難しい。のって難しいね。英語に変換しても出てこなかった。のりしお。もうノリシオに呪われるわ。作詞作曲言うや。もうノリシオしか出てこねえよもう。はい、ということでもう一個、ま、はい、もうちょい回すか。もうそろそろもう一回ぐらい行ってみる。じゃあ行こうか。じゃあ行こうかな。はい、じゃあ脳ないです。脳ないです。はい、じゃあ行きます。はい。裏切り者は恋のか、水色の血出し壁に描く。く意外と難しいな。あ、出てきた俺。あ、じゃあいけんだ。じゃあなんだ。え、違うな、それ違うな。え、これは珍しく出てきたの。クンズほぐれず。ボソっていうゆうやくんのがなんか変なんだけど。絶対ありそうなのに。くくく
みんな悩む、みんな悩む、みんな悩む顔してる。クワあるよ。栗のおまわりさんだっけ。栗のおまわりさんはいいな。じゃあ途中なんだよこれ。絶対途中だからダメなんだよ。そう、途中だからダメなの結構多い。食いしばる。違う。いきます。5、4、3、2、1、はい、終了。ブッブー。あれ、じゃあロセさんは草木多い石が山。でも違う、違う、それは違うな。あれ違う、ウサギだよ。草木美味しくない。はい、結局ロセさんもダメでした。草木美味しくない、うん、あ、でも、まあ、罰じゃないか。いや、わかんないよ。ジャッジかもしれないし。あ、はい、そんなわけで、はい、はい、バイパーの歌バトルコーナーでした。結果発表は後でということで、 CM どうぞ。え、超ね、はい、ありがとうございます。いや、はい、意外と難しいね。いや、ありがとうございます。いや、難しかった、本当に。難しかった。で、皆さん、コメントもありがとうございます。本当に。あの、そうですね、俺が先ほど言ったのは、あの、草木ではなく、ウサギという草食動物だったということが、この今日は明確して、俺は改めて歌詞というものは大事だなと。あの、ちゃんとね、ご理解しないといけないなって思ったという間違いだね。CM 中にあの、コメントで一笑いしました。そう確かに。草木多いしっていう感じでね、ちょっと勘違いしちゃったんですよね。ちょっと草木が生い茂ってるっていう。ちくわ分かった人いるのかな。ちくわ全然分からん。まあ、調べてみたら出てくるんだね。ニチハトリ君の、あの、な、何べえ、ね、犬、犬、あの犬、犬。犬、ね、いるね。犬。うん。犬がいる。ちくわが好きなの、あの犬。あ、そうなんだ。はい。ということで、はい、次のありがとうございます。はい。ということで、はい、続いてのコーナーは、ワンフレーズ選手権。ワンフレーズ。とあるお題に沿ってみんながなんかちょっとキュンとすることを言って、はい、1位決めるというコーナーです。はい、今回のテーマはですね、あなたの思いの丈をラップで伝えてください。なんか歌縛りになってるみたいなんですけど、別にラップは得意じゃん。あのこう即興ラップとさ、曲中の歌詞が決まってる。この流れで来るんだったらさ、即興歌を作って告白じゃないんだ。即興何ラップって。ラップラップで思いの丈を伝えてください。はい、もうじゃんけんでポンポンポンっていこうかな。う、はい、考えたって無理だ。はい、いきます。勝った人順。やめて。最初はバイバーじゃんけんぽい。おいだめじゃん、どうして。ウケる、どうしていいのき。せーの、あいこうでしょ。もうあ、2番だ。さっき負けたじゃん。思いの丈を。2番ちょうどいいじゃん。ラップで、ラップで、ラップで語っていただきやす。
さあもう考えるだけよろしく、はい、考えてもらえる。では行きましょう。未来のおかげまで3、2、1。よーよー未来だよ、メガネのメガネの未来だよ、真面目に生きてる未来だよ、バイパー1のメガネだよ、あなたのことが大好きよ、メガネで愛を伝えるよ、 I love you love I love メガネ、 I love you love I love you。 なんかうまい、なんかちょっとうまいけど、まとめた、まとめてちゅただ乗っただけただ乗っただけみたいな。すごイエーイ。ちゃんとメガネの愛とあなたへの愛を伝えてみました。うん、あーーねえ、うまく、うまくやっちゃった。拍手しちゃったじゃん。もうやーこの勢いって大事。勢いって大事だよ、意外と。さあ、じゃあ涼星さんいきますかね。はい、じゃあ涼星さんのラップまで3、2、1。Yo Yo 俺は涼星、これからも涼星、これから変わらず寮生、寮生、寮生は涼しい、お前も涼しい、お前は今寒い、俺も涼しい、いつも俺を見てホットになるよ、寒くなるよ、コールドになるよ、寒くなるよ、おいよよよ、お前のための俺はいる。死んだ。これさ、どこにジャッジつけるの一体。どこにジャッジをつければいいの。もうなんかさ、あの見てる方の独断だよね。ただの事故、放送事故。放送事故。本当に。でもこれ、まあいいや、いいや、まあじゃあ予約行きましょう。今日ラップは全くできない。もうやだよ。これはできますか。こんな全くできない。はい、いや面白い。はい、じゃあ予約行きましょうかね。もう大丈夫、息と捉えて笑いすぎて。待って、予約笑い袋だから笑わないで。予約が笑うとみんな笑って本当に本当に進まないから。ダメだ、ちょっと待って、ガチでガチで、あの予約で笑い袋だから笑わないで。しんどいしんどい、しんどいしんどい、本当にしんどいから、しんどい、なあ、しんどい、しんどい、お茶飲む、お茶飲む、一回落ち着く。おかしくなってる。おかしくなってる。あのね、本当に釉薬って笑い袋だから笑うと元笑つれちゃって、涙出てきた、涙出てきた、本当に。待って、本番今からだよ、釉薬いいですか。心落ち着けてね。はい、ではゆうやくんのラップまで3、2、1。よう、俺はゆうやだよ。よう、おっぱいが好きだよ。君のおっぱいをつつきたい。よう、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 トゥイーン。そんな、そんな、ゆうやを、ようして、よう、よーく、なでなでして、よう。よう、よう、いい感じで。はい、肌がいて包んでよ。ゆうやは頑張るよ。出勤。もうダメだ、もう崩壊、崩壊、お腹痛い、お腹痛い、ラップ、ラップわからない、即興ラップわからない、ロップラップわからない、やべ、腹筋崩壊、お腹痛い。ね、そんなにお腹痛い回ある。それではですね、もうあの会場の方は、誰が良かったかで、挙手をお願いします。見てくだ、コメントで参加している方は、はい、よか一番良かった人の名前を書き込んでください。お願いします。はい、では順番よくですかね。いや本当にね、はい、自由すぎて、僕のなんてみんな忘れてるよ。はい、未来が良かったと思う人、良かった人ね、良かった人、良かった人、良かった人、未来がね、うん、頑張ったって来ましたよ、ゆうやさん、うん、頑張った。ようと言えばいいと思っている節ある。よはい、では寮生さんが良かったと思う人、ミライさん今1票入りました。あ、本当？また、うん、ミレイ、ミレイさんってきた。あ、やった。あ、ミレイくんに、あ、コリアンダー俺。はーいってきたんで、その後。
え、わかんない、わかんない。名前かけ、名前かけ。みゆ、みゆねーが、みらりさん。だ、2、うん、2入った今。ました。今、はいさんが1票。はい、俺じゃねえな、でもこれ。どうなんだろう。りょうせい聞いた？りょうせいさん。りょうせいさん。名前を書いていただければ。はい。違う、あ、違うって。僕だ。傷つくな。あれ？はい。りょうせいさんがいいと思う人。もう聞かないでくれ、ゼロだから。はい、はい、じゃあ、ゆうやがいいと思う人、ゆうやがいいと思う人、どっちどっち、多分決められないな、この3パターンが3パターンすぎるからな笑いすぎて、多分こっちはこっちでも笑いすぎてもダメだし、一番多分まともだった人になったんだと思う。ゆうさんのね、マジ笑いがめちゃくちゃやばい。あなたのも面白かったよ、本当に。俺わかんねえ、何言ったんだ俺。一番面白かった。一番面白い。あなたのも面白かったよ。何なんだろうと思って。寒いのやばって。寒いのラップの内容じゃねえか。じゃあトータル行きたいっすね。はい、なのでこれ僕も1ポイント、多分これで入ります。はい、ミライ君が1ポイントでーす。はい。結果発表いきたいと思います。はい。結果発表いきたいと思います。じゃあどうしましょう。どうなってんだ一体。もらおうかな、じゃあ。もらいましょうかね。はい、じゃあ結果はドキドキするな、はい、なんだこのすごい綺麗に書いてくださった。接戦だったからねえ。待って待って、バツかける100って書いてあるんだけどこれこれ始まる前にマイナス100って書いてください。始まる前にね、一回総裁しようかな。じゃあ俺 に10ポイント入れといてって言ってたもんね。そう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 、マイナス、じゃあ、じゃあ、その後にちゃんと提出したマイナス20ポイントっつって。これがプラス3でしょ。あ、ゆうやさんは用たくさん行った賞でっていう特別賞らしいです。用をたくさん行ったでしょ。はい、結果出ましたでしょうか。はい、はい、結果出ました。これはプラスでいいのかな。やめて、もうそれは見なかったことにしてくれ。で、じゃあ普通に行きましょうね。はい、はい、ということで、×と丸の大きさ、大さでいくと、はい、5? 1位が僕プラス3、イエーイ、今日も1位だ、やったね。で2位が涼星さんマイナス3。おお、あれ？ということは最下位はゆうやくんマイナス5です。なの？これなの？マイナス5でございます。え？ということで本日の罰ゲームは最後までラップでいきましょう。はい、あい。はい、2分だよ。はい、ということでそろそろとお知らせをいきたいと思います。お知らせだよ。はい、次回の、バイパービクトリーは4月の15日です。15日でございます。よろしくお願いいたします。お願いします。バイパーはですね、4月の8日バレタイカフェがありますので、ぜひぜひお越しください。はい、お願いします。あと大事なことで、4月30日無料ワンマンライブを開催します。はい、池袋で30日お昼、ぜひぜひ来てください。場所は、はい、池袋になります。はい、そして4月の5日なんですが、ゆうやくんがアゲラジアシスタント MC をします。はい、あげらるよ。ゆうさんがなんと単独で、はい、ゆうやくんが本当は大事な告知をするはずだったんですけども、ようしか言いません。4月の5日、小山さんのアシスタントをしますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。お願いします。ラジオ聞いてね。聞くよ。はい、みんな分かったかな、分かったかな。大丈夫ですかね。詳しくはホームページですとかツイッターでも、はい、ちゃんとしっかり出せるので、ぜひバイパーダンスパフォーマンスユニット、バイパービーペーラーで調べると出てきますので、よろしくお願いいたします。はい、ということで本日の感想をゆうやくんどうぞ。楽しかったよ。はい、最後まで皆さん見てくださってありがとうございました。ありがとうございました。ということで、これからも、まあ、V は続きますので、よろしくお願いします。しまーす。はい、よう、よう、最後までよう、まだ時間あるからね。そう、よう、みんな、もうちょっといろいろとなんか、そう、よ、よ、よするよ、楽しいだよ、よ、おいえい、わお、ワンダフォー、よ、お、よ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 、みんな待ってるよ。はい、ということで本日もありがとうございました。ありがとうございました。